開いておりますのは紅白の梅の花だけではございません。皆様、この瞬間を楽しみにお待ちになっていらした方もいらっしゃると思います。熱海に咲くもう一つの花、ミス熱海、そして大島に咲く大輪の椿のように可憐なミス大島、ミス椿の女王の皆様にご登場いただきたいと思います。それでは皆様ご登壇ください。どうぞ皆様大きな拍手でお迎えください。お揃いいただきました。それでは皆様ご紹介いたします。第29代ミス熱海梅の女王、熊谷飛鳥。ミス熱海梅娘、梅沢美咲。ミス熱海梅娘、小松理瀬。ミス熱海桜娘、伊能薫子。ミス熱海桜娘、永井優里。第60代ミス大島、高田蛍さん。第25代ミス椿の女王、殿村舞子さん。舞台上が一気に華やぎました。それでは熱海側を代表いたしまして、第29代ミス熱海梅の女王、熊谷飛鳥よりご挨拶を申し上げます。皆さんこんにちは。第29代ミス熱海梅の女王の熊谷飛鳥と申します。大島の皆様、そして本日ご来園の皆様、第73回熱海梅園梅祭りにお越しいただきましてありがとうございます。昨年同様、梅の開花が早く、早咲きの梅の中にはもう見ごろを迎えている花もあります。昨年度一番に咲いたのは白梅の冬至梅でした。今年度一番に咲いたのは紅梅の八重観光でした。この2つの早咲きの梅は天皇陛下のお誕生日に献上している梅の花でもあります。園内には59品種472本の梅の木があり、3月5日までの期間中、さまざまな梅の花をお楽しみいただけます。園内奥の方には温泉の足湯や韓国庭園、美術館や記念館などもあり、週末には私たちミス熱海との記念撮影や甘酒の無料配布なども行っていますので、お楽しみいただけたらと思います。また第7回糸川桜まつりは1月21日から2月12日まで行われます。夜には熱海桜のライトアップがされ、とても綺麗です。こちらも週末には桜茶の無料配布やイベントが行われます。ぜひ日本一早咲きの梅と熱海桜を何度でもご覧いただけたらと思います。私たちミス熱海5人、一人でも多くの方々にお越しいただけますよう、今年も熱海の PR 活動を精一杯頑張ります。皆様のお越しを笑顔でお待ちしております。ありがとうございました。続きまして、大島側を代表していただきまして、第60代ミス大島、高田蛍さんからご挨拶いただきます。皆さんこんにちは。伊豆大島からやってまいりました
第60代ミス大島の高田ホタルと申します。本日はとてもいい天気で、早咲きの梅の花も見ることができてとても幸せな気持ちになりました。ありがとうございます。大島町も、今椿の花が見ごろを迎えている時期になりまして、1月の29日から3月の26日まで椿祭りが開催されます。ぜひこの機会に、大島に来ていただけたらすごく嬉しく思います。大島でお待ちしておりますのでぜひお越しください。ありがとうございます。ありがとうございました。さあ、それぞれの市町には梅と椿以外にもこのように可憐で美しい花々がございます。ぜひこの花々に誘われて熱海へ、そして大島町へとお出かけいただければと思います。ここで一旦ミスの皆様にはご退場いただきます。どうぞ大きな拍手でお送りください。毎年のことですが、このミスの皆様が退場していく姿を見送る皆様の目のなんと悲しそうなことでしょうですけれども、また後ほどご登場いただきますし、またここからのプログラムはですね、さらに華々しいものを皆様にお見せしようと思っておりますので、どうぞご期待くださいませ。これからは本日のオープニングを祝しまして、熱海芸妓衆によります踊りのご披露でございます。ステージ上の準備を行いますので、少しの間お待ちください。